はい、皆さんこんばんは。栄冠パワープロ2016栄冠9編やっていきたいと思います。このパートはですね、先に見えるあのアイドルにまずは会いに行きたいと思います。プロ野球チップスね、ドラフトというかね、新入生が入りますね、このパートね。で、練習指示で、まあ、とりあえず練習指示は、まあ、ほぼほぼ前回やった通りだと思うんで、まあ、こいつもう制球いいや。スタミナアップで。で、ネギシは補給。補給ももういいですね。守備力アップに変えて、こいつは肩ですね。こいつは多分正捕手になると思うんで、お、パワー A いってるじゃないですか。パワー A いったってことで、まあ、あとは、ミートアップかな。ミートアップ、いや、弾道4にして、ガチのパワーヒッターに育て上げます。こいつはパワーに変えて、パワーで、守備力ですね。で、守備力に、で、DK さんがミートと。これでいきます。まあ、とりあえず3で、まあ、ほんと楽しみですね。次の新入生ね。入学式が見えてきましたよ。また栄冠9編ね。次の新入生で、弱小なのがね、一つ不安なんですけども、ちょっと待って。出会えない。ちょっと待って。まずい。出会えないはまずいな。アイテムで、俺必ずあの子に出会うから、アイドルに。すべて最初にします。これを使います。これを使って、もう持ってるパネルが全部1になるんでね、これであの子に、アイドルに出会いましょう。アイドルってあの子というか、あの小池なんですよ。正直。マネージャーでね、ずっといたあの小池なんで、まあ、そんな緊張することもないんですけども、そんな力むことでもないんですけどね。まあ、とりあえず小池に出会いに行きます。監督、今日から4月ですね。みんな学年が一つ上がって、心持ち、表情が引き締まっていますよ。そうそう、黒田もね、3年生になって、まあ、今年が、まあ、ほぼほぼ勝負かなと、思ってますね。まあ、黒田が抜けると、もうピッチャーがね、いないんだよ。DK 君が練習後も一人で頑張っているので、目撃しました。さすが。1しか出なくなりましたが、よし、メンタルトレーニングをした後に、アイドルに会いに行きます。小池ね。よ、小池、久しぶり。野球部元マネージャーで、現在は売れっ子アイドルの小池がやってきた。急遽握手会が催された。マジか。一部選手たちの目の色が変わった。数人の練習効率かなり上がった。ほう。新入生が入ってくる新入生の実力はいかにと。まあ、ここに何かいるんでね。桜満開、花見の季節だ。数人のテンションが上がった。またね、入学式を終えたらね、時期に甲子園が近づいてくるんでね。こいつ誰だ？次の、まあ、今のマースにいるこいつ。野球部 OB で現在はショップに勤める塚本がやってきた。おー、塚本。おお、ナイス、塚本。雪かき。お、練習試合申し込みありますね。とりあえず入学式で新入生入れた後に、練習試合申し込みで、まあ、実力チェックと、いきますか。ミートバッティング。お、来たぞ。ついに来ました。入学式。今日は入学式だ。転生プロもしくは天才がね、来てくれればいいんですけど、我が校今弱小なんでね、期待薄なんですよ。7人。お、7人来てますね。プロ輩出したんで、来いよ。転生プロもしくは天才。来るか？来るか？来るか？うわっ！ちょっと待って。転生プロ、こいつが、こいつ転生プロ、こん、え、マジでこいつが転生プロ、うーわマジっすか。これはきつい、これはきつい、うわー弱いか。あ、でもこいつキャッチャー A 持ってますね。うわー弱いか。かわいい、かわいいなんて選手いましたっけ。誰の転生プロなんだ一体。いや、まあ仕方ないですね。栄冠9の、選手名の方ね、ツイッターとコミュニティの方で、募集してたんですけども、まあ2人の方がね、
名前使ってもいいですよって言ってくださってね。一人がキャッチャー、このキャッチャー A 持ってるキャッチャーに、まあ、熱血感ね、まあ、顔とかは別に何でもいいですよってことだったんで、まあ、適当にやりたいと思います。バードマンさんですね。バードマンと。いやーきついなー。ちょっともうちょっと強い選手入ってくると思ったんですけど、名はまあまあいいでしょう。で、まあ、これでいきます。バードマン、キャッチャーバードマンで、音声設定を消すと、これでいきます。で次に、レフトに、いいと、レフトがいいと。こいつ強くない？今能力見たらこいつ強いですね。レフトがいいんで、まあまあこいつにします。まあ、こいつを、ふぐさしさん、ひらがなでふぐさしということで、またね来年度もすぐ、また来ると思うんで、もう結構ねサクサクやっていくのでね、来年度もまた来るので、来年度の方もねまた名前の方募集してますので、大募集してますのでね、また、使ってもいいよみたいな。待って、ビビ、危ない。ですね、ふぐさしさんと。で、レフト。ということで、これでいきます。マジか。で正直ね、もっと強いやつが来るのかと思ってたんですけども、他のやつらはちょっと期待できそうにないですね。栄冠9、続きやっていきます。うわーきついぞこれ、弱いぞ今年。弱小なのがちょっとまずかったのか。監督今日は入学式です。新しい年度が始まりますね。7月から始まる2大会に、そう2大会がね7月にもうすぐに控えてるんで、可愛いはなかなか見込みがありそうだ。思えないんだが見込みがあると。異常に弱かったでしょう。打撃力重視、超攻撃野球なんでね、うちは。それはまあ、それをモットーにやっていきますので、新入生入ったってことで、練習試合申し込みます。特訓しようか。DK、岡部、掛川。まあ、DK でしょうね。DK を特訓することにした。DK さんにやっていただく特訓はですね、固め打ちあたりやってもらえますか。まあ、軽くものに厳しいと。厳しいですか。なるほど。練習試合申し込みます。ちょっと待ってくださいね。2でとりあえず行った後に、あの赤マスあたりを練習試合に変えたいんで、で、練習試合申し込みと。どの相手3校。中堅弱小弱小。あった。天王寺南。貴様ら、俺をコールドしてくれた奴らじゃないか。天王寺南行きます。問題ない。大丈夫だ。問題ない。早速1年のね、実力等を見ながら、やっていきますよ。勉強ね。勉強しつつの、疲れを取りつつ、1年のね、とかリリーフの、まあ、信頼度上げていくこと大事ですよってね、まあ、言ってたんで、まあその辺の信頼度も上げつつやっていきたいなと思いますけれども、まあ黒田一強でやってたんでね、これまで。3で一気に練習試合までいきます。マジか、正直がっかりですね。新入生正直ちょっとがっかりな感じですね。まあ来年度すぐ来るんでね、まあ甲子園とか出場してまたいい感じの、あ、誰に注目するかって、まあそれ1年の寺田でしょ。寺田に注目します。寺田結構いい線いってるんでね。黒田先発で、黒田はねやばいんで能力が。杉浦絶好調か。まあでも新人入ったんでね、新人使ってた方がいいんですが、
まあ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 、でも、まあでも寺田注目なんでね、1番ぐらいに上げてきて、キャッチャー絶好調のこいつに変えて、これでいきます。いや、取らなければならない。今年はね、黒田が最後の年なんでね、甲子園に出場しますよ。で、あとアドバイスで、またアドバイスいただいたんで、まあ、コメントはね、大体チェックしてるんですけども、アドバイスでピッチャーは注目しない方がいいですよっていうね、あれをいただきまして、お、こいつくせ者なのか。まあ、引っ張り。いやー、久しぶりの栄冠ないんでね。お、ナイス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 。エラーか、エラーか。まあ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 、失礼したんでね。勝てばいいんだよ。天王寺南にはね、ちょっと、因縁があるんでね、勝たなければならない。打てよ。練習試合とはいえ、勝てば、またはそこそこに返り咲けると思うんで、まあ1年生の初試合なんでね、仕方ないといえば仕方ないんですけど、お、祝い。祝いの、送りバントはないだろう。お祭り男挟んでの流し打ち。祝いはね、うちの高校のスラッガーなんで、まあ、ほぼほぼあるかしか。杉浦ちょっとあんまり打ってないようなんで、代打出します。代打は、1年使っときますか。能力やば。あ、発動してるのか。ちょっとバードマン使います。1年代打ね。バードマン。打ってくれよ。で、熱血入れて、お任せ挟んで、いけ、満塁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 、マジか、マジか、マジか。さすがに1年厳しかったか。まあでも、いろんな選手使っていくことでね、信頼度とかも上がっていくんで、お任せ。もうそろそろ点取らないとまずいですね。寺田1年、頑張れ1年。1年。この上原ってピッチャーずっといますよね。お、攻撃勝ってる。お、勝ってる勝ってる勝ってる。まあ、くせ者ぶりを発揮しての、転がせがやたらいいんで転がします。この、今回のパワープロね、転がし結構いいみたいでね。お、ナイス。いけるいけるいける。オッケー、ツーベース。まあ、ヒットにエラーで、多分シングルヒット扱いだと思うんですけど。お、DK さん、来た。DK。DK の究極の思考を発動させの転がし。転がし。待て。2-2 ということでヒットエンドラン。ヒットエンドラン、うわ。まあ、エンドランの場面だったと思うんですけどね、ほぼほぼ。で、岩井が、流し打ち。流し打ちの名手なんでね、岩井は。流し打ち。マジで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 。よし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 。とりあえず繋いだ。で、引っ張り。引っ張れ。打て。打て。ナイス。オーケー。よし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 。天王寺南、とりあえず下して、これ勝てばね、そこそこぐらい上がってくると思うんですけどね。お任せで。おー、9ホームラン。さすが。1年、期待できるな。で、まんべんなく選手使いたいんで、代打入れますか。代打、ふぐ刺し。1年どんどん使う。お、バスター打法。の強心臓に引っ張り続いてくれ。相手バテてますよ完全に。オッケー、ホームラン。あー、無理か。ホームランだった、コールドとかだったと思うんですけど。あ、守備か。まあこうでしょうね、でしょうね。でいきます。まあ黒田は完封しますよ。あ、最後か。最後抑えろと。オッケーオッケー、いいですよ。ファールファールファール。黒田の球威はね、もうもはや、高校生の球威じゃないですよ。154キロね。もう怪物ですよ。松坂レベルなんで、こいつらなんかに打たれるわけがないですね。
なんで黒田を擁しているのに弱小と呼ばれているのかっていうことなんですよね。まあ世間の評判なんで。坂野は内角中心。まあ牽制とか、うん。尺取ると思うんでね。尺由美子なんで、牽制は。うん。で、今岡か。今岡いるんですよね、天聖プロの。なんでかわかんないですけど。ほら、調子いいからかわかんないですけど、5とかばっかりなんですよね、黒田が。はい、ゲーム終了ですか。マジで。マジかマギかですね、これは。で、低め、いや、臭いところですね。いや、抑えれますよ。9位でね、もう押していきます。はい、勝ちました。とりあえず、天王寺南に対しての、雪辱をね、晴らしたところですね。いや、黒田要すればいけるぞ。ホームラン打ちまくってますね。いける。これはいける。今年は皆さん、甲子園期待してもいいと思いますよ。ナイス。上がって。お、黒田のテンションが超ノリノリになった。来た。この時期に超ノリノリって。来てますね、黒田。何？ふぐさしの学力が上がった。黒田来てますね。うん。上杉達也みたいな扱いでいいですよ、もう黒田は。一人でもう甲子園に行くみたいなね。たっちゃん的な扱いでいいですね。で、あの、今いるマネージャー。あいつを、まあ、南ちゃん的なね、扱いでやっていこう。OB の選手がテレビで頑張っていたのを見て感銘を受けたと。なるほど。多分次回は公式戦だと思います。このパートは多分公式戦の、まあ、あとは練習こなしてね。で、練習指示したいんで、5月入ってね、新人1年生に練習指示したいんで。で、またすぐ新年度ね、迎えると思うんですけれども、まあ、こっからはね、どんどんサクサクやっていくんで、また夏の甲子園、春の甲子園、春の選抜、で、新入生と、で、イベントも盛りだくさんな感じでなると思うんで、また選手名の方ね、また募集してますのでね、よければ。随時大募集してますので、球速か、スタミナアップに、あ、1年生ね、こいつが期待の1年生、どう考えても、うん、いいとは思えないんだが、こいつをだからエース候補に育てると、まあ、万能でしょうね。いや、変化球1個覚えさせて、まあ、フォーク覚えさせて、で、こいつの方がいいような気がするんですけどね。ほぼ。まあ、こいつもフォークですね。いや、カーブか。カーブを目指して、根岸は守備力。で、杉浦も、まあ、肩はいいか。守備に変えます。バードマンはミート。で、弾道でしょ。で、こいつはね、パワー。一年の指示ね、怠るわけにいかないんで、こいつミートに変えます。寺田か、こいつ期待してるんで、まあ、遊撃ってことでね、補給を上げておきます。守備力アップに、ミートに、万能でいいか。万能で。まあ、こいつはミートですね。よし、これでいきます。ということで、まあ、一旦この辺で、パート、ちょっと早いですけどね、一旦この辺でパート切ろうかなと思います。ということで、また次回ね。何？クロスファイヤーの本を手に入れた。マジか。クロスファイヤーの本を手に入れた。次回多分、夏の公式戦に行くと思うんで、また見に来てもらえたらなと思います。まあ、負けないんでね。多分、黒田は1回戦の中では負けないと思うんで、今年こそね、甲子園出て、強い選手入ってきてね、春夏連覇できたらなと思います。ということで一旦この辺でこのパートを切ろうかなと。ここまで見てくださいましてありがとうございました。ちょっと新入生にはがっかりな感じになってしまったんですけれども、なんとかね、頑張っていけたらなと思います。お疲れ様でした。